全新設計の新型車両7000系。ただいまから走行試験始めさせていただきます。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。大丈夫だと思うんですけど、やっぱり動く瞬間は走行試験では工場内のレールをさまざまな速度で走行。何度も往復しながら走行時の加速、ブレーキ、異常音などを確認します。ほっとしましたやっとここまで来たかっていう感じです。